はい、ということで始まりました。実況はなんやかんやあり、ゆう一人で進めさせていただきます。今向かってる途中です。はい、着きました。こちら千早口駅と言います。今回参加させていただくのは働く世代のウォーキングイベントということで、みんな向かってます。はい、はい、もう歩いてますね。はい、歩いてます。はい、おじいちゃんおばあちゃんがいっぱいいますが、こちらの方全員参加者で、僕たちは後ろで歩いています。はい、みんな歩いてますね。もう僕たちちょっとね、もう喋れなくて、もう一番後ろで陰キャしてました。お、崖に着きましたね。ここは山ん中の崖なんですけど、お、翔也くんが何かをしております。翔也くんはインスタ映え。もっちゃんが看板を見つけました。この看板は何でしょう。文字が見えないので分かりません。はい、歩いております。もう一個看板が、これは映さなくていいやつ。おじいちゃんおばあちゃんが集まっていますね。これは、ロケ地みたいですけど言えません。はい、何でしょう、この目線いらない。おじいちゃんおばあちゃんがまた上がっています。僕らは後ろをついていきましょう。もっちゃんが後ろ向きで歩いています。これは危険ですね。はい、翔也くんが携帯を置いてまた写真を撮っています。プリンですね。はいはいはい、はい、もっちゃん目線です。これは何でしょう。確か、インタビュー、不祥事を起こした方にインタビューするみたいなコントをしていましたね。歩いてる最中に何をやってるのか。はい、翔也くんにもそんなコントをしていました。翔也くんはね、割と面白いことを言っていたような記憶があるんですが、音声は取れていません。はい、僕の番です。僕もね、いろいろ言っていたんですが、まあ多分面白くなかったんで、逆に音声が取れてなくてよかったなと。はい、3人の場面になりました。多分これは動画を締めようとしていますね。はい、今日も楽しかったねと言っているみたいです。あれ、もう一回ありましたね。何でしょう。はいはいはい、今日も楽しかったね、足が痛いよ、目が開かない。はい、ということで、実況以上です。本当にすいませんでした。